本当はね、不安だったんだ。駆け落ちして結婚なんて、うまくいくはずないんじゃないかって。でも、ちょっとだけ、夢が見てみたかった。ここで何もしなかったら、また壊れちゃう気がしたから。結婚だって、駆け落ちなんかしなくても正々堂々とさ。みんなに祝福してもらえたら、それが一番じゃねえか。時間かかるかもよ。かかったっていい。どうせ幸せになるなら、俺たちだけじゃなく、みんなで幸せになった方がきっとずっといい。じゃあとりあえず今チラッとだけしておこうか。は。ほら、ベール。タイガ、覚えてる？あんたが前に言ったこと。え？俺たちは虎と竜だって、昔から並び立つって決まってるんだって。だから別に約束なんてなくても、きっとずっと隣にいるのよね。あ、キスしたらきっと痛くて痛いわね。寒いし、もう一度、もう一度。もう一度。